海の始まり、第5話見逃し配信が1週間で400万再生超え初回、第2話に続き3度目スピンオフ含めた累計再生数は3000万回突破。人気グループ、スノーマンの目黒蓮さん主演のフジテレビ系、月9、枠の連続ドラマ、海の始まり、月曜午後9時、の第5話、7月29日放送、の見逃し配信の再生回数が、放送後1週間、7月29日から8月5日、で408万再生、ビデオリサーチ調べ、TVer、FOD の合計値、以下同、を突破したことが分かった。放送後1週間で400万再生を超えたのは、第1話、7月1日放送、465万再生、第2話、7月8日放送、401万再生、に続き3度目となる。海の始まり、第1から5話の見逃し配信と、TVer で配信中のスピンオフドラマ、兄との始まり。第1から4話の累計再生回数は、8月5日時点で3000万再生を超えた。TVer のお気に入り登録数は、前週より10万新調し、175万を突破した。